今日私はね短い時間ですけど、アメイの可能性と価値っていうことをねお伝えしたいと思うんですけれども、何でしょうね、アメイって今まみちゃんが言ったようにものすごい一流のね会社ですよね。で そこと契約してるのはここにいる人たち全員が契約してるわけですよね。3600円台。でもさまざまなその取り組み方があると思うんです。あ、ここのね一流の製品を安く買いたいわっていう人もいるし、その取り組み方、あなたのね、どういうふうに雨を打ち続けるか人生の中でっていうことだと思うんですね。で、一つは消費者として雨のこの世界ナンバーワンの製品がね、すごく、まあ、空気清浄機にしろ浄水器にしろ、そしてトリプル X にしろ世界、ね、売上ナンバーワンですよね。でデータを見てもね本当にここより勝ってるものがあったら出してっていうぐらい自信が持てるもの、そういうものを使うってこともすごく豊かな人生ですよね。で安く使うみたい豊かな人生だと思うんです。そしてもう一つは、私たち女性はね子育てしてますと、ほとんどの方が子供に手がかかる頃がまあうちで専業主婦的なことをやってるけれども、そこから子供に手がかからなくなると教育費というお金がね手がかかることになるので、ほとんどの人がパートに出るわけですよね。でそのパートの収入ぐらい欲しいなとか、あるいは、アメイでいろんな情報を得るとね、サプリメント栄養給食品って絶対今の家族の健康に欠かせないなって、それは私のアメイの収入で欲しいなっていうふうに、まあ、パート収入とかその、まあ、プラスアルファですよね、本当にそういう家族の健康のためのプラスアルファの部分の収入が得られればいいなっていう形で取り組む人もいます。でこれももう全然 OK だと思うんですよ。それからこのね時代っていうのが本当にいろいろ変化してますよね。で私がちょうど卒業して、昭和48年卒なんですね。で昭和49年がオイルショックなの。だからオイルショックの前だったので世の中景気が良くてね、そしてとにかく高学歴で、優良企業に行けば高収入で、そこでちょっと素敵な男性を認めちゃったりなんかしたらね、女性のね人生もこれでなんか勝ちよねみたいな、そういう時代でした。うん、で私もね、まあ親が本当に高学歴っていうよりも環境、私たちってすごく、それぞれがね宿命を持って生まれてきますよね。そのうちにどうして生まれたのかって言っても、でこれはもう宿命ですよね。ここは変えられないですよね。でも環境っていうのは選べるんですね。この宿命と環境の間に運命がある。つまり運命はここを選ぶことによって運命が変わるわけですよね。そうですよね。日本に生まれたけれども、例えばアメリカでずっと、5年ぐらい過ごした子供って日本語喋ってるでしょうか、英語喋ってますよね。環境が変わったんですよね。意思ではないでしょ。意思ではなくて環境が変わると本当にねその運命が変わるということをうちの父は思ってたと思うんです。それで私に教育環境っていうものをね提供することが親の務めということで、私にできるだけの教育環境を与えたいということで、新潟の本当に田舎からね、私は長野の高校、長野高校というところに下宿していったんですよね。そこから、大学は東京ということで、まあ、私はフランス文学をやりたくてこの大学を出て、でも時がすごく何ですかね、そういう、景気が良かったので、ある某不動産会社がね、大手の不動産会社が女性と男性と分け隔てない、ね、その仕事ができて、収入も CA の収入、スチュワーデスの収入と同じぐらいでっていうね、すごく条件がいいからそこに行くわっていう人が
学食で喋ってた。それを聞いてね、私もそこにしようってね思ったんですよ。フランス文学とあんま関係ないですよね。なんだけど、なんかそこに行こうって、父が多分そういう建築関係の仕事をしてたこともあったと思います。それがね、あの環境ですよね。で、私はそこを選んだんですけれども、昨日ね、二村ゆかりちゃんのね、息子さんが横浜国大かなんか出てるんですかね。で、まあ、ある会社に勤めて背広姿で来たんですけど、来て昨日サインしたんですって、うん、なんかね、同じようスーツ着て1500人かな、何かそこにいた時に、自分は人とは違う生き方がしたいと思ったみたいですね、うん、だからアメイができるかどうかよりもやりたいっていうふうに思ったっていうんですけど、まあそういう感じで、私はね、なんかこのままでいたくないいうふうに本当にこう人生を思った時に、このままっていう路線がありますよね。このままの路線っていうのがありますけれども、そこで見えるあなたの笑顔が見えますかって言った時に、私にはこのままの定年ね、あの夫も定年を迎えるっていう時に、笑顔どころか本当に不安の2文字だったんですね、うん、で、人生を1回しかないと、この人生をね、夫に依存しててもダメなんだよねって、ですよね。あの猪俣さんって人がね、今日帰ったら夫の寝顔を見なさいって、ね、で、あ、一生この人は鉄人だし一生稼ぐし、ね、安心だ私の人生と思った人はいいですって、ちょっとの不安が起きた人はアメやりましょうって言ったんだよそしてね、アメをやるからにはね、ご先祖様にさよならをしましょうって、ね、あなたの貧乏は今日始まったわけではありませんって、縄文式時代から貧乏なんですって、だから人と同じくやってきて今があるんですよって、だからあなたが人生をこのままじゃなく変えようと思ったら、ご先祖様にさよなら、ね、私は環境を変えます、運命を変えますと言いなさいみたいなことを言われたわけなんですね。で、ですので、このまんまじゃ嫌だなと思った時に、もう一つの大黒柱的な収入、だからサラリーマンや OL がもらうような収入を取りたいなっていうふうに思う人も出てきます。で、もう一つはオーナービジネスね、オーナービジネスをとしてアメを捉えるっていうのがね、最高の捉え方だと思うんですけど、このね、捉え方によってアメっていうのは関わり方が違うわけなんですよ。ね、アメって、製品とね、昨日ね、ゴードエリアムっていうのをやったんですけれども、私、うちのグループで今最高に輝いている、あの富山から来ているね、あの村松寛太っていうのがいるんですけど、私よく、アメって、人数、アメをお伝えした人数に製品に点数っていうのがついていて、そしてその結果にボーナスという形の収入がついてくるっていうことを言ってます。でね、この時にこの製品っていうのにね、貢献度っていうのをつけたの、彼が。つまりアメって私ね、やその人の役に立つか、その人に喜ばれるかだと思うんですよ。で、アメってそういう製品じゃない。で、そういう製品だということを腑に落としてるかどうかですね、うん、で、それは自分が使ったり、使って伝えた時に喜ばれたり、いろんなミーティングのハロートークで聞いたり、私先月かな、うちで、ママミーティングっていうのをやってるんですね。で、子育て中のお母さんにやってるんですけど、先月私がゲストで負けをやったんですね。そのハロートークの時に、なんか思わず涙が浮かぶほど嬉しいことがあったんです。それは、そこに参加してた方がね、実は、母がアメをやっていたことがあったけれども、あまりいい印象ではない、だけどアメ製品がいいってことは伝わってたんですって。で、自分が、でもアメやらなかったんですね、その方はね。で、自分が子供を産んだ時に、その子がもうひどいアトピーで、もうとにかく誰が見てもどうしたのって言われるぐらい、もう血が出てる、かきむしって。だけど、どうしてもステロイドを使いたくないっていうことで、まあ、そのままいたわけですよ。
でお風呂に入れるとギャーって泣くってやっぱしみるんじゃないですかね。でそれをね見たある雨をねやってる方がうちでお風呂に入れてみないって言ったんだって。まだ0歳児ですから。そしたら泣いたんだって。バスルーム浄水器の中ですごくないですか。それでね、製品がいいことは知ってたっていうことですぐ、まあ、ウェイビジネスのいろんなことはねあのいいからごめんねちょっと無視してくださいいいからとにかく私はこの製品が欲しいからメンバーになりますということでね、あと浄水器もあった方がいいってことでその2つを入れたところ3ヶ月でねツルツルになったんです。それってすごく嬉しいことじゃないですか。ね、でも平田君もね、今ビデオ撮ってくれてますけど、お母様が50年の便秘、50年の便秘が、トリプル X を1日取っただけで解消されたっていう方もいるんです。腸壁って1日で代謝するそうなんですよね。うん、24時間でね。だからなんかすごいことがね、でそういうふうに役に立つと、ずっと平田さんのお母様はトリプル X 取るわけじゃないですか。うん、だからこの人数かける製品って書きますけど、ただのみ感想なビジネスではないんですね。その方の貢献お役に立ったっていう、うん、そこがね私アメって何だろう、この結果がただの収入じゃないってことなの。すごく的確かなと思ったのがこの間中国でねあるお祝い事のミーティングに行った時にですね、FCA の阿弥陀さんっていうね香港の方がいて、その方のご主人がですねスピーチされた時に FCA っていうのはすごいお金持ちですよね。もう多くところではないんですけど、世の中にお金持ちはいっぱいいるって。だけど尊敬されるお金持ちっていうのはそうはいない。で雨で成功するということは尊敬されるお金持ちになることだっておっしゃったんですね。で私がお連れしたオーナーのね、あの中国のなんですけど、そこの言葉に響いてたんです。でそれは本当にアムウェイのビジネスがその人の相手の人生、相手のライフスタイルに貢献するというね情報を提供したから結果としてくるものなんですね。だから私たちはややもするとこれ言ったらどう思われるかしらって、これはフォーミーなんですね。フォーユーじゃないんです。実はフォーユーに見えて、うん、自分が大事でしょうがないわけじゃない。でもちろん自分が大事なんですけれども、傷つく自分が断られたらってあるわけよね。でもね本当に気に入ってたらそのね書きむしった子を見た時に、あこの人にバスルーム言ってあげたいけど言ったら断るんじゃないかしらって、これ親切ですかね。ね、入れてみてっていう方が親切じゃない。だから本当にこの雨っていうのは For you の、ね、意味を私たちに教えてくれるの。意外に私は人のことを思ってると思ったけど自分のことを思ってるわみたいな、うん、そういう、ね、ことを何だろうな、平等ってどういうことかとかいろんなことをね本当に教えてくれるんだよ。だから結果として人間力が上がってるんだと思うんですよ、うん、なのでここがね、立場としての、まあ、取り組み方と、結果が違ってくるということなんですけれども、こういうね、雨の結果というのはそこが前提でありますよということが腑に落ちてないとただのビジネス、ただの数字に聞こえるので、ちょっとね、このことは前提として言っておきたいと思いました。そしてこの製品の幅っていうのもね、これはチャンスの幅なんですけれども、あなたが使ってなければバスルームは入れなかったということです。あなたが使ってなければトリプル X は言えなかったということですよね。なのであなたのチャンスにもなるんだけれども、伝えたチームグループのチャンスにもなりますよね。そういう経験を共有しますから。だから若い子って今意外にねこういうの気持ちが多いので、自分のチームのためにもこの、ね、製品の幅のがチャンスになるんだっていうことがあるなら、私はもっとちゃんと分かって使いたいですっていうようなことをね、意味がちゃんと分かるといいと思うんですね。でそういう形で、まあ、製品の幅を広げ結果が出てくるっていうことなんですけれども、そのチャンスをね伝えるっていうことなんですけど、私この間一泊セミナーでね一ノ瀬翔吾っていうのが NDT やったんですけれども、まあね雨に際して半年以内にしていますって聞いて、で雨で売ってるものは何ですかって聞いたんですね。
何ですか。現在、潜在ね、うん、って答えるよね、うん、ね、その時にね、その子は日曜日って答えたわけよ。ね、その時にブーって言ったの。じゃあね、アメって確かに今ね、まみちゃんが言ったようにね、メーカーではあるよね。だって潜在を売りたいんだったらメーカーでいいんじゃない。だよね。だけどネットワークビジネスというものをやってるじゃない。でこれはなんでって言ったらチャンスを提供してる。だから製品は扱うものなのね。本当に売ってるものはチャンスなの。どういうチャンスって言ったら、この人生をこっちに変えるチャンスなの。でこれが不安だったり自分らしくない、死ぬ時にさ、やな、私こんな人生じゃない方が良かったと思うの嫌じゃない。でその時になんかいい人生だったわって思いたいと言って、人生を自分の手で変える、変えたいと思う人にとってチャンスなの。つまりね、どんな人もね、自分らしい、それはそれぞれ違うと思うの。自由な人生って言った時にね、この自由にはね、ただ時間が自由にあるんで、専業主婦でいた時によ、時間だけ自由でもダメじゃないね。お母さんもあるいは家族で旅行行きたいなと思うでしょ。でその時に選ぶ場所って時間と収入の枠で選ばない、この限度内で選ばない、そうですよね。時間は専業主婦はもうあるんだけど、ね、夫のなんか休みが取れないとか、ね、それからもちろんね、子供に、9歳と12歳で何を見たかがスケールにね、関係していくって言われてるんですけど、そんな時に海外連れて行きたいし、ね、スケール感を伝えたいわと思うけれども、ちょっと箱根にしとこうかしら、みたいなね、経済力だったりするわけよ。ね、だから、この時間と収入が共に手に入った時に、自由っていうのが手に入るんですよね。その範囲で。うん、っていうことは、これが共に手に入るのは権利的収入なんですね。ほとんどの人が労働収入ですよね、うん、だから労働できなくなったら収入がストップするので、定年になった時にこの不安があるわけじゃない。なんでって言ったら、それまでの預金とね、そして年金、これが全然頼りにならないわけじゃない。そうですよね。でこの間の朝一で2080年あなたはどんなふうに生きてますかっていうのがあって、でその中で、もうすごい少子高齢化になっていくので、なんだっけ、土地の値段もそうだし、あなたの家は半額になりますみたいなこと言ったんだってね。もう受胎が本当にどうなるか分かんないわけですよ。だから、ね、この預金も収入が減ってるのに誰が預金してるのっていうぐらいでしょ、普通だと、うん、だからすごくこれは難しい。退職金もない会社も多くなっているっていうことでね。じゃあなった時に、じゃあこの労働収入をやめなくてもいいんですよね。それをやりながらでもアムエっていうものをやる、これが、ね、権利的収入のチャンスになる。日用品を扱ってるんですよね。扱ってるのは日用品でしょ、ね、あなたが、ね、必ず日用品っていうものを使ってるわけですよね。お店で買ってるじゃない、スーパーとかで。このお店で買っていたんではみんなと一緒の運命ですよ、ね、だけどこれをアメに変えるっていうぐらいできる話じゃない。全然買いたいんですけどと、ご主人に断るってね、よっぽど依存してるよね、うん、だから家庭のことはあなたじゃないっていうことで、それを変えた時に投資になるかもねっていう話なんですよね。で実はこの主婦のね、選ぶ力っていうのは家族の健康にすごく大事なんです。日野原さんだか誰かがね、その家の、お母さんの無知、母親の無知はね、家族を病気に導く、お父さんの父親の無知は家族を貧乏に導く、ね、今
の時代変わらないよとか言ってるお父さんもいたらね、やっぱりちょっとやばいかもしれないですよね、うん、だから前の価値観でね。なのでとにかくあの次世代に影響するわけですよね。特に私はね、この主婦の選ぶ力が、子供は空気も水も栄養も選べない、鍋もそうですよね。だけどアムウェイライフってね、最高の快適ライフよ。私7つ星っていうのがね、あのドバイ と、ボルネオかながあるんですけれども、私そのどっちもね、おかげさまでアムウェイで招待されて泊まったの。だけどね、バスルームは自分の自宅が最高私ね、7つ星ってあって、本当はすごくボルネオのね、あのお風呂がちょっと茶色っぽかったわけよ、ね、で私はいい方に考えて、ほら7つ星だからなんか特別なねハーフかね、そうなるんだろうと違ってたのよもう勘弁してほしいって感じじゃない、うん、だから本当にね、日本に帰ってきてもシャンプーはあまりしたくないわけよ、うん、あの自分の家で浄あのバスルーム浄水器でしたシャンプーっていうの全然違うじゃない。だから国内のホテルに泊まってはあんましたくないよね、きしむじゃない、すごい嫌なんだよね。だから帰ってきた時に、うちが一番だよねって言える、うちってすごくない、ね、七つ星より上ですよみたいなね。なのでとにかくお母さんが選ぶ場所、選ぶものってとっても大事なの。でもこの選ぶ力には情報が大事じゃない。だから雨っていうのは本当に、私たちにチャンスを提供し、そして 100% 現金資産保証っていうものを製品につけてるっていうことがね、最高のものを提供していて、私たちがノーと言ったものはもう返して売られてないわけじゃない。ということは、日本のこのカタログは日本の今の生活に、ごめんね、必要なものが入ってる。前のやつね、はい、必要な、今度のはね、すごいね、QR コードで入れるということなんですけど、まあ、大丈夫、大丈夫、ね、それで、こういうね、これがすごい情報がいっぱい入ってるよね。だからあの、サプリメントのことも知りたいなと思うと、もう QR コードでパンと入れると、ガーッとね、あの農場まで出てきますのでね、ぜひね、これはもう自分の愛読書にね、していただきたいと思うんです。これ一冊であなたが家族の権利収入を提供、準備できるってことなのよ。すごくない？たった3600円で。そういう人を増やしていく、そういうファンクラブを、じゃあアメイの方がどうせこっちの方は消費でしょって、安く買っても消費よねって、だったらこっちにっていう人を、ね、自分らしい自由な人生を自分が、ね、自分のサポーターになれるんだ、こんないいことはないわねっていう人を増やしていくんですね。で、その仕事が私たちがやっている主婦業なんですよ。日用品を使うこと、そしてそれを気に入ったら教えること、そしてネットワーク作り、愛用者をね、増やしていくことなんですよね。なのでこの仕事はできることですよね。つまり私はどう思ったかっていうと、主婦業を、どうせあなたは主婦業をやってますよねって、これを起業しませんかってこと。主婦業をマスト、やらなければいけない義務としてやったらつまんなくない？ね、明日まで汚れるのに洗濯するのよ私たちって、ね、夜また使うのに食器洗うのよ、報われないよねっていうですよね。で、子供にご飯あげてました、測ったら2センチ増えてるってことはないじゃないね、本当に報われない。でもね、結果10年20年経った時にと思ってやってるじゃない。で、それがね、もしよあなたがその主婦業で起業できるとしたら、やだこの歯磨き粉で1系列独立しちゃって権利収入10万とか思ったら、なんかね、歯磨いてても楽しいわけよ、ね、で、お風呂掃除しててもなんかお風呂のカビってどうしたらいいのなんて聞かれないかなとかね、思いながらどうやったら取れるんだろうとかって、全部が起業っていうね、その感覚だと生きがいになるじゃない。すごいよね、これ死ぬ前だってさ、ね、90だってできるよね。なんでそんな90まで元気なんですかって言われたらね、教えてあげようかみたいなもうそれもう相続できるんだもん。
私の子供に生まれた人たちは本当にうちの嫁になった人も幸せだと思うわっていう感じで入れるのよ。で今やだから私のねその人生が楽しそうだからっていうんで、お嫁さんのお母さんもとうとう参戦してきて ED になったんです。そうなのよ。で何て言われたと思います？3年一緒に暮らしたんですよ。一緒に暮らすってことは裏も表も見るじゃん。でところがね、もうそれ報われますよね。ね、カズさんと一緒に1年半暮らしてきて、私はアメイはすごいと思ったけど、自分にできる仕事と思ってなかったの。ところが村山ファミリーのアメイを見た時に、私にもできるって初めて思った。だからやりたいって言ったら、すっごい報われるよね。嬉しいと思いましたね。でね、53歳だったと思います。彼女は53で自分の人生を変えようって思えるっていう勇気を持てるってことはね、本当に彼女にとって希望って映ったと思うの。でそれはね、あのネットワークってことはお互いが助け合ってできるのよ。ここも私ね、本当は今日のね、もう13時半から副社長と話さなくちゃいけないのねとかあって、もうちょっと30分喋るためだけに来てますからね。そうそうそうね。でもちょっとでもなんかみんなのなんていうかな、今日がなんかアニバーサル、あやっぱり私やろうっていう日とかになって、その人の人生を変える貢献ができるかもしれないってことなんですよね。でどうせだったらね、オーナー意識でやった方が楽しい、これ。うん、消費者だと受け身になっちゃうじゃない。私対等になりたいのね。製品の話をするとなんか売る人買う人みたいな、これとつまんなくない？アメリカ違うでしょ。同じ金額で買えるから、うん、だからね、まあパートの収入であっても権利的収入にしようよって感じ、うんね、だってこの間私名古屋にね、7年前にグループで亡くなった人がいるんです。で分かった時なんて分かって、まあ、最高10年頑張って生きて、その時にアメリカやったんですね。素敵に素敵に。で、お葬式はイベント、自分もそうしたいって言って、本当にイベントのようにセレモニーですね。でそこに、アルバムが貼ってあって、真ん中にズボーッとアメの人たちとにこやかにっていて、でその娘がねやっぱり真剣にやりたいっていうことで、7年間自分はたった一人しかスポンサーしてない。だけども、2万とか3万から7万ぐらいの収入が毎月入る。これすごいことだと思う。つまり 15% 志半ばでね行かれたんですけれども、それも相続できる。すごい価値じゃない、うん、そしてこの起業するということはオーナー意識、依存ではなくて自立ということを本当にね学べるんですね。このね、どうせ生を受けたらもう依存してたらつまらない、何も学びがない。本当に自立してこそね、いろんな気づきもあるということで、私はアムウェイのね、ビジネスというのはこの主婦業を起業すること、私たちにとっては本当に最高だと思う。そこで将来の不安をなくすっていうことですね。相続もできる。そしてそこには、オーナーとしての考え方で自立の精神を学べ、その背中を子供にも見せることができるということで、私は本当に30年やってきて、心から皆さんに絶対やった方がいいよって言える、あのプライドを持って言えるビジネスなのでね、大宮まで来ておりますということで終わりたいと思います。